山形市村木沢の出塩文殊堂で、参道の両脇に植えられている紫陽花が咲き始めました。苔むす石段や石畳が涼やかな雰囲気を醸し、青や白などの花が雨に濡れ、しっとりと咲き誇っています。出塩文殊堂は、およそ1200年前に弘法大師によって開かれたと伝わっています。515メートル続く参道を保存するため、1987年から7年間、地元有志から寄付された苗木が植えられ、40種、2500株が、紫陽花参道沿いを彩ります。